悲しみの向こう、片柳宏。4月30日。すぐ反応しない。疲れが溜まっている時には、些細なことが大きな問題に見え、過剰な反応をしてしまいがち。結果として取り返しのつかないことになるのです。疲れている時にはすぐに反応しない。それだけで状況はだいぶ良くなるでしょう。